四角いポーチの作り方。レースのファスナーを使って可愛いポーチを作るよ。作りたいサイズを決めます。持っているバッグの大きさを参考にしたり、作りたい大きさを紙に書いて縦横を測ってください。縦 A、 横 B プラス2センチで切ります。縦 A プラス4センチ、横 B プラス2センチで切ります。動画説明欄に自動計算フォームのリンクがあるよ。布を切ると端がほつれてくることがあります。そこでミシンのほつれ止めの機能でほつれないようにします。普通の押さえ金で縫うと糸の強さに生地が負けてシワが寄ることがあります。そこで押さえ金を交換します。日本製のミシンの場合、軸の後ろのボタンを押すと押さえ金が外れます。軸と押さえ金の横棒の位置を合わせます。軸を下ろして装着してください。ほつれ止めの模様を選んでください。ほつれ止め押さえには壁があるので、この壁に布の端を当てて縫ってください。右端を縫うとき布から針がはみ出すのが正解です。はみ出すことで端を包み込むのでほつれなくなります。生地の裏側の上端から2センチのところに線を引いてください。熱接着の両面テープを B センチに切ります。テープを 2,3 ミリ幅に2本に切ってください。線に合わせて端を裏に折ってください。表に細く切ったテープを貼ってください。テープの剥離紙を少しだけ剥がします。ファスナーの裏側に布を重ねます。ファスナーの中心から布を5ミリ離してください。アイロンで固定します。同様に反対の布もつけてください。表にひっくり返してファスナーの上を縫ってください。表側の横と下にテープを貼ってください。表側が内側になるように重ねてください。アイロンで固定します。テープがない場合はまち針を刺してください。1センチ幅に縫います。ファスナーの余分を切ってください。ポーチを表返してください。仕上げにスチームか霧吹きをしてください。アイロンで形を整えます。アイロン一つで仕上がりがアップするんですよ。柄を変えて自分好みで作ってください。洋裁工房がお役に立ったらフォローしてね。